ムに油買ってきてもらう。ありえんかね。小道。はーい。危ないね。完成です。エビ入れる？お皿の中。あ、エビ。早い、気が早い、気が早い。まずネギを楽しめって。あ、そういうことか。一回ネギいけって、ネギ。じゃあできたよ。さ、箸。なんかお皿とかが。お皿。あああ。何？これうまみちょいビーよ。塩。紙皿が袋に入ってるかな。うわ、待って、マジでいい匂いするんだけど。なんかさっきそこで見たの。あ、それ。ちょっとこれさ。これも多分。はい、できた。もう。熱っ。うわ、じゃろ、ネギの破壊力感じるじゃん。うまい。一人だろ。あ、俺が食ってないか。俺食ったか。これ。みんなも置いてあげて。うまい。熱い。じゃあ箸を1個。うん。すごい長さが。みんなに見られた。わ、ネギうめえ。感じるだろ。感じる、自然を感じる。これないよ。俺が散々来る理由。いいぞ、最強じゃね。絶対いいじゃん、すま。毎回ヒール。でもいいじゃん。早く持ってこいって。飯を持ってこいって。もこみち。パンダメここあるよ。ちゃんと入ってるね。これ、このまま入れていい。上来たら。計算して乗るってこと？3人いける。女子3人大丈夫？うわー、ムービー撮った方がいいんじゃないこれ？だいぶムービー撮った方がいいんじゃない？すごい。あー何？あ割り箸の玉かけながらトイレ。いや、下手絶対アップで撮れてないじゃろ。撮れた？あ、そういうことか。スパイパンで。あれスパイパンで。痛い痛い痛い。これはお酒ではありません。だからちょっとの炭酸。どれだけ違うやつ。あ、そうだった。あ、そうか。そうそう、おさんもおらんけど。これ写真じゃない？わあ、ほんまや、誰？この家のところ、これ写真じゃない？待って。ムービー入ってる。ムービーでもそこだけ切り取れる。撮れるよ。あ、そうなん。スクショする。あ、じゃあそれでお願いしようかな。乾杯。イエーイ、お疲れです。うわ、もう最強。いいよ。やばい、やばい。なぎさ、悲鳴が聞こえる。エビも。なぎさ、悲鳴が聞こえる。ちょっとこれも無理。おいで。これ丸々焼く。あったよ、宣伝でできるやオッケー。すげえ。なかなか。記念かった。刺すね。ファミ。
ールやな。バイトであ、バイトであこれどっちも入れて。僕はワイルドがどうだ。いい音。飽きたな。切るの諦めた。完璧に。また入れる？ちょっと入れよう。入れるバター？あ、バター入れてみるか。あ、いいよ。なんか今俺缶で作るよりよろしく。じゃあ入れる若干。おい。混ぜますか？もう一気にいけるじゃん。辛っ。分かってないな。まだ分かってないな、キャンポ。基本的に 1.5 倍入れりゃうまい。思っとる 1.5 倍。そう。だいぶ何入れる？ビール入れる。おお。ちょっとすごいよ。そういう感じ。ポンってならん。ラベルが覚えるぐらい。おお。マジで。この瞬間マジで。缶で作ってるんでよろしく。あーやばい。うわー。混ぜますね。あ、全部変えるいけるやん。ちょっとおしゃれじゃない？熱いよ。あ、そうなんだ。ただみんな入ってるハンバー入っとる。困ったな。食うもんがないな。こんな時にこれが現れるんや。計算してからお皿まだあるからね。入れてみる。今味見してみる。ベースを知ってない。ベース分かってない。ベース分かってない。普通に美味しいけど。うん、普通に美味しい。オッケー。ないない、これ結局ね、牛脂の力ない。わかる？牛脂だろ。もう美味しかった。牛脂が勝ったね。冷たくないまだ。あ、もういける？箸についた時ぬるく感じるんだけど。最高。普通に美味しい。これはうまい。そう、俺もしごきたいんよ。どこよ。じゃあ俺全部食べようかな。行ってきていい？しか見とけよ。俺食べようかな。もうカメラに全部入ってるけど。そうよ。